はい、矢野ですが。岡山電機の者です。矢野さんのクレジットカードを使って高額商品を購入される履歴があります。お店で商品は買われましたか？いや、何にも買っとれへんで。わかりました。警察にはこちらから連絡します。警察から電話があると思いますので一度電話を切りお待ちください。なんじゃと、そりゃ大変だ。もしもし。岡山中央警察署の者です。岡山電機の方から連絡を受け確認したところ、矢野さんのキャッシュカードが不正利用されているようです。それはどうすりゃええんだ。少しでも早く口座を止める必要があります。業者のものを行かせますので、キャッシュカードとその暗証番号を書いた紙を準備しておいてください。キャッシュカード、暗証番号、金融庁の頃です。はい、あ、どうも、はいはいはい、おどうも、すみません、失礼します。どうぞ。キャッシュカードと暗証番号を書いた紙用意できましたか？これでいいんだろう。はい、それ結構です。さあ、こちらの封筒の方に入れていただけますかね。はいはいはい、じゃあこれを。はい、確かに。で、封印をしますんで印鑑を取ってきていただけますか？印鑑？はい。お前、詐欺犯人じゃの。いや、違います。目が、顔がそういう顔してる。逃げやがったな。危うく騙されるところだった。皆さん、犯人は印鑑を取りに行った隙にじゃ、キャッシュカードとすり替えるんじゃ。印鑑という言葉が出たら、詐欺だと疑うて110番せ、110番で、ね。